おお、マジいいですね、山口。いいですね、山口。いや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 、いらないですか。あ、じゃあもらってきます。その中入れちゃって。はい、大丈夫です。あ、すいません。ありがとうございます。あの竿だって2個ぐらいで止まってるんですよ。向こうの方はやっぱ若干あれだったけど。向こうの方はまだ。これ10号で竿だと2個ぐらいあれで10じゃちょっときついですね。いいよ。あんまりやらなかったらまた戻る。肩出したからね。今そんな気がしたんだ今。今もうぐらい